行くぜ、俺のターン、ドロー。ショットガンシャッフルはカードを痛めるぜ。どんな不利な状況でも相手には余裕を見せつけろ。これが心得その1だぜ。俺からすれば野球のユニフォームは地味すぎるぜ。もっと腕にシルバー巻くとかさ。お前は弱虫なんかじゃない。ずっと誰にも負けない強さを持っていたじゃないか。優しさって強さを。俺はお前から教わったんだぜ、相棒。これが俺の切り札にして最強のしもべ、ブラックマジシャン。行く。
2球投げた、危ない球。第3球は打ちました、痛烈、入った、サヨナラ、逆転サヨナラ、満塁ホームラン、左中間スタンドに叩き込んだ、ストレートを完璧に捉えました。ブラックマジシャン、レジェンド、優勝を決めました。甲子園大会出場です。長かった道のりですが、本当の戦いは今日ここからということになります。